旭川は、秋田県は秋田市を流れる尾物川水系級、尾物川支流の一級河川である。秋田市北東部の太平山海にある旭岳、赤倉岳、馬場目岳などの西側山腹に源を発し、旭又沢、赤倉沢などを集めて、旭川となる。中流域から下流域にかけて、秋田市の市街地を流れ、バラ島地区で、秋田運河に合流する。 古来、流域の村落に由来して、人しべつ川、添川、泉川、ほどの川などと呼ばれていた。現在は、新名山の北部から西部へと流れているが、追記以前には、新名山東部を流れて、低出地帯を形成していた時期もあり、現在の地名、または、旧地名でいうところの手形、奈良山あざ、長沼、孔明あざ、 赤沼など水にまつわる地名の由来になったとされている。慶長9年に新名山へ久保田城が築城された際、それまで新名山の直下を流れていた人し別川を西側へ掘り替え、一部残された九流路とともに西側外堀とした。そのため城下では堀川とも呼ばれ、また新流路を新川、九流路を古川と呼ぶこともあった。 現在の千秋名特徴の西部一角が1966年まで古川堀り反町といったのは古川を改修した堀に沿う町であることによる。さらに南に隣接する中通り1.3、5丁目の一部は江戸時代初期の絵図に古川町と書かれており古川を埋め立てで作られた町であることを示している。旭川の名は画名を求めていた久保田藩主たちの意を受け旧大藩主。 佐竹義和が菅井真美に命じて名付けさせたもので、源流の朝日岳にちなんでいる。その後も複数の古匠が併用されたが、明治になって朝日川を正式名称としたため定着した。農業用水、飲料水としても盛んに利用され、1911年に完成した藤倉水源地は1973年に取水停止されるまで、 秋田市の重要な水源であった。しかし同時に、たびたび洪水を起こす暴れ川としても知られており、市街地では土手が高く積み上げられた。土手は昭和20年代に道路拡幅のためほぼ全て削り取られたが、1972年に旭川地水ダムが完成したことにより現在では水害は起こらなくなっている。 ほどの川そりはしたもとの高の松とほどの深ばしたもとの関の松が立つ土塁はかつての土手の高さをそのままに残しているとされる。秋田県は秋田市下流より紀西大雨本線、旭川橋梁下流より奇西1889年4月1日、町村正志向に伴い旭川の名を持つ以下の村が発足した。下旭川村。 上朝日川村は1892年8月1日に合併して朝日川村となり、1933年3月14日に秋田市へ編入された。その際、町村制以前の存名は大技として残されたが、下、朝日川、上朝日川、朝日川の名は一旦消滅した。1980年4月1日、 大技新藤田を中心とした地域に住居表示が実施され、旭川を関する町名を持つ地区が新たに設置された。外旭川村は1954年10月1日に秋田市へ編入された。外旭川大技として現在も存在し、また1997年10月1日一部に住居表示が実施され、外 旭川を関する町名を持つ地区が設置された。筑波大学の渡辺景隆教授の調査によると、旧手形旧下町、旧手形八町、旧手形堀、反町を経て、旧長野町の大地下を流れ、現旭川の下流に至ったという。大宇本線中島鉄橋付近から、現在の先週中島町南部を通り、五丁目橋付近で、現流路と合流していた。 土手に沿った町は土手長町と呼ばれた。現在の地秋名特徴と中通り1.3、5丁目に相当し、地名は使われなくなったが土手長町通りに名を残している。ありがとうございます。